溶接掛け船に対して左のタップを総理の方で行っておりまして、フォローアップとなっておりました。今年の4月から血便に隔されまして、7月に新世界弁受診、貧血性され10日紹介されまして大腸がん、大腸腸がんだった。あと、カルシウムの分もあるんだけど、いっぱい飲む。低脂肪のカルシウム。あれを、そしたらもうお腹いっぱい。どうでしょうね。これが大きな声になった。本当ですか。まあ、野菜を切って、そしてさらに盛るんですね。あれ、普通とかと、もう、3日が開けたやん。開いちゃいました。皆さんこんにちは。がん情報チャンネル外科医の佐藤です。今回はがんの最新治療光免疫療法についてお話します。ご視聴ありがとうございました。がん情報チャンネルではがんについてのさまざまな情報をお伝えしていきます。またブログでもがんの情報を発信していますので、よろしければご覧になってください。チャンネル登録とツイッターフォローぜひお願いいたします。